かっこいい、かっこいい、おいい、なんか表現がストレートで黒いイメージ、あ、黒いイメージ、なるほどデートする時とかに、はい、微笑んでくれるなっていうイメージがあります。羨ましいと思いますか？外国の方と付き合いたいと思いますか？あ、全然ありです日本より自由っていう感じがします。リーファーストしてくれるみたいなイメージがあります。背が高い、背が高い、なんか紳士的そう、ジェントルマン。 What do Japanese people think of Westerners? 欧米の人についてなんかどういうイメージ持たれてる？かっこいい、かっこいい、おいい、同じです。同じ。欧米の人と付き合ってみたいとか思ってたりします？はい、めっちゃ、めっちゃ、めっちゃ思う、はい、え、結構好きなんですか？なんか海外の人の方が考えが広そうで、日本の人って結構硬くて私あんま好きじゃないんで、国際系でなんか付き合えればいいな。それは周りの友達もなんか結構同じ意見だったりします？いや、でもかっこいいとは言うけど付き合うかどうかは分かんない。じゃあでも自分自身は付き合ってもいいって思いが、はいはい、あります。はい、ありがとうございます。はい、どうですか付き合い？嫌ではないけど日本人の方がいい。あ、日本人の方がまだ好き。はい、でも別に嫌いではないけどかっこいいとは思う。はい、じゃあもしもなんか付き合うってなった場合になんか不安なこととかってあります？言葉とかうまく喋れなかったりするので、そこはちょっと大変かなって。あと価値観が多分違うと思うので、そこも問題かなって思います。ちょっとその言葉とか価値観のところが不安だな。そうですね。なんか価値観の違いで特になんか具体的に何かあったりします？日本は多分見た目が結構言われたりするけど、海外はそれを尊重して生きてるから、すごい私は海外の方がいいなって思います。なんか確かに話しててもファッション的にも海外の方がなんかストレスフリーでいけそうなんです。はい、そうです。海外に住みたいとか思います？あ、めっちゃ思ってます。おー、いい。はい、あれ不安なところ？言葉、はい、英語喋れますか？全然喋れないです。じゃあもしも日本語喋れるんだったらまだより安心感はあります。ヨーロッパの男性のイメージ聞いてるんですけど何かありますか？なんか表現がストレートで、なんか日本の人って結構なんか、はい、あの表現をこうなんか裏で伝えるというか、なんか遠回しに伝えちゃうところがあるけど、なんか外国の人は結構なんかダイレクトにストレートに伝えてくれるみたいなイメージ、うん、あー、すごいいい答え、ありがとうございます。何かありますか？すごい勝手なイメージですけど、いいユーモアにあふれてる人が多いようなイメージがあります。確かに確かに。実際に欧米の人と付き合いたいとか思います？わかんないですあ、どうすか？欧米の人に関わらずそんなに願望はない。なるほど。なんか逆に不安なこととかあります？もしも付き合うってなった時に。あ、なんか不安よりかはなんか英語を話せるようになりたいので、はい、なんか普通にコミュニケーションとかなんか取るのがなんかすごい勉強になるんだろうなって思います。どうですか？多分私食べるのが好きなの で、 いいです、ね。はい、お互いの食文化って全然違うと思うので、はいはいはい、まあ、不安って言うとちょっと違うかもしれないですけど、いい、知らないものを教え合ったりとか、そういう風にできたらいいんじゃないかな。ちなみに何の食べ物が好きなんですか？お肉です。お肉みたいです欧米の男性の印象教えてもらえますか？顔が濃い。おー、いいっすね。黒いイメージ。あ、黒いイメージ。なるほどね。アメリカとかヨーロッパの男性と付き合いたいとか思ったことあります？は、思ったことはない。ないですね。ないです。その理由も。薄い顔が好きなので。いいっすね。え、どっちかっていうと韓国がいいですね。あ、アジア系の顔がいい。韓国が。なるほどね。欧米の人の男性の印象、なんかありますか？なんかおしゃれな人が多いなっていう気はします。服装とかデートするときとかにめっちゃおしゃれな人多そうだなっていうイメージがすごく。え、じゃあなんか欧米の男性の人と付き合いたいとか思ったことあります？いや、それはあんまりない付き合うとしたらやっぱり日本人ですか？そうです。あ、なるほど。
英語できなくて、あ、なるほど、ちょっと喋れないから。え、じゃあもし英語できたら付き合いたいですか？人によるかなっていう。じゃあもしなんか喋れたとして、他になんか不安なこととかあります？でも文化が違うんで、そこら辺でなんかごたごたがあったりするのはちょっと。そうですよね。具体的になんかどういう文化の違いが気になります？もし私がその人の何地元っていうか、うん、アメリカだったらアメリカに行って暮らすってなった時に、うん、はいはい、の差別されないかとか、そういうのは、はい、まあ、ちょっと不安かな。確かに確かに。ちなみになんかもし付き合うとしたら、どこの国がすごいいいなっていうのあります？フィンランドがいいです。お、具体的に なんでフィンランド？いとこが前フィンランドに住んでて遊びに行ったことがあるんですよ。で、もう周りの人たち男女問わずめっちゃ優しかったし、なんかフィンランド語で聞かれて分かんなくて英語でちょっと聞き返したら、ゆっくり英語で喋ってくれたりとかしたんで、フィンランドがいいなって思って。治安もいいし。はいはいはい。じゃあフィンランドの人はチャンスがあると。まあ、はい。欧米の男性のイメージ聞いてるんですけど、どういうイメージですか？ちょっと大柄で、おなんかいっぱい食べそう。でもなんか優しい方が多そうなイメージです。はい、なんでそういうイメージですか？なんか例えば目とかあった時に結構微笑んでくれるなっていうイメージがあります。はい。なんか欧米の男性と付き合いたいとか思ったことあります？ああ、でも海外旅行とか結構行くので、外国の方と欧米の方に限らず普通にいいなと思います。はい。ちなみに具体的になんかどっか一番好きな国あります？ここの国の男性好きみたいな。オーストラリアですかね。おお、なんか理由は？いや、自分が行ったことあるのでっていう理由からです。はい。なんかどういうエピソードで好きになりました？留学行った時に優しくしてくれたっていうことですか？はい。あ、じゃあ英語喋れますか？いや、そんな喋れないです。はい、すいません。ありがとうございます。ヨーロッパとかのイメージってどういうイメージ持ってます？紳士？うん。おお。あ、レディーファースト。そんな感じです。はい。鼻が高い。ああ、そうですね。羨ましいと思いますか？ヨーロッパとか海外の男性となんか付き合いたいとか思ったことあります？あ、付き合いたいっていうあれはないんですけど、はい、その単純にその国としての雰囲気は好きなので、はいはい、まあ自分に合えばって感じではありますけど。はい。どうですか？あ、一緒。一緒。ヨーロッパの人とかなんかどういうイメージ持ってますか？いや、なんか中学がもうなんか半分くらい外国人がいる学校だったんで、全然なんかそんな考えたことないです。違和感ないか？はい、全然ないですね。はい。なんか日本人との違い感じますか？やっぱ給食の時間とかに感じたりしますかね。例えばなんか食べる順番とか、海外行って全然なんかない感じなんですけど、日本ってデザート最後とかあるじゃないですか。はい、そういうのが全然ないイメージです。なるほどなるほど。自由に食べてる。はい。面白い。ヨーロッパの人の印象、レディーファースト。ああ、日本の男性よりもレディーファーストな感じします。あと、なんだろう、お母さん好きそう。ああ、家族愛強めみたいな。確かに確かに。日本人ではなく外国の方と付き合いたいと思いますか？あ、全然ありです。全然大丈夫。あり。むしろ海外の人の方が付き合いたいみたいな。そこまでいいかな。あ、でもそういう系統の人も好きです。あ、全然大丈夫。グローバルでした。ありがとうございます。はい。欧米の人についてなんですけど、なんか欧米の人ってどういうイメージ持ってますか？なんかヨーロッパって聞くと、なんかすごい綺麗な海とか、と、なんていうんだろう。日本より自由っていう感じがします。綺麗で自由。綺麗で自由。なんかありますか？はなんかフレンドリーっていうイメージが多い。となんか日本人より気使わないで結構ズバズバ言うって感じがイメージがあります。はい。じゃあちなみにその欧米とかのヨーロッパの人たちと付き合いたいとか思ったりしますか？あ、でもなんか友達として喋ってみたいなっていうのはあります。はいはい。付き合うのは？付き合うの、なんかあんまり男性とその付き合ったことないので。あ、なるほど。どんな感じかがわからない。はい、どうですか？なんか文化の違いとかそういうのが難しいのかなって思いますね。もしなんか付き合うってなった場合になんか不安なこととかってあったりします？
それこそ文化とか言語とか。なんか親がどう思うのかなと思って。ああ、確かに、うん。親は多分同じ日本人と付き合ってほしいと思ってるから。思ってるかなって思っちゃう。親のなんかそういう意見が怖いです。はいはいはい、はい。自分はいいと思ってても、うん、そういうなんかどう思われてるのかっていうのを気にしちゃうかもしれない。はい、すごい素敵な親思いの素晴らしいですね。どうですか。まあでもさっきも言ったけどマナーとか習慣とかそういう違いが具体的になんかどういうマナーとかの違いが出てきそうだなっていうイメージあります。なんだろうな、食とかもそうですし、食の好みとか、まあ、性格的にもなんかそう日本人が礼儀ってしてるところを海外では違かったりとか、そういうのが恥ずかしい思いし、なんかしちゃうかなみたいな感じで思います。なんか欧米の人たち、ヨーロッパとかの人たちどういうイメージ持ってますか。なんか優しそうとか、なんかレディーファーストしてくれるみたいなイメージがあります。なんか実際にもし将来的に付き合ってみたいとか思いますか。でもあんまり外国の人と接する機会がないので、うんうん、なんか想像が湧かないので何とも言えないです。でもまだ今は日本人と欧米の人だと日本人の方がいいなって感じですか。あーそうですね。別に嫌いではない。あーそうです。欧米の人について、ちょっと聞いてるんですけど、なんかどういうイメージ持ってますか。ヨーロッパの人、鼻が高い。おー鼻が高い。イケメン。イケメン。あと何かありますか。背が高い。おー背が高い。足が長い。足が長い。やっぱいいイメージがあります。はい。じゃあなんか欧米の人と付き合ってみたいとか思ったりしますか。なんかレベルが高くてまだあんま実感湧かないです。やっぱ一度は付き合ってみたいです。はい、何でもいいです。かっこいい。おおかっこいい。いいですね。かっこいい。どういうところがかっこいいですか。具体的になんか紳士的そうです。ああジェントルマン。じゃあ付き合ってみたいとか思ったりします。あーそれは思わないかも。わかん、ちょっとわかん。まだ日本の男性の方が安心だなっていう感じですか。なんかそういう知り合いがいないから想像がつく。あんまりね友達とかでもいないですもんね。じゃあもしもなんか英語とかで喋れますか。全く。じゃあそこら辺もちょっと不安なポイントだなっていう。ありがとうございます。If you like this video, please subscribe to my channel and like this button, leave a comment. ありがとう。